ンさんですね。ええ、なぜゲートを出たとこで待ってなかったの？いや、早めに着いちゃったもんで空港の中は見物してたんですよ。そう、あなた一人だけ？ええ、弁護士さん急病になったもんでね、僕が代わりに来ました。弁護士さんからの手紙で、それは分かってたけど、一人で大丈夫？そんな、任せといて、ご心配なく。必ずあなたのご期待に添えますか。嫌に自信ありそうだけど、事情は分かってるの？ええ、大体聞いてます。トイレどっか教えてくれますか？あなたの部屋はここよ。遠慮はしないで。いるものがあったら言ってね。トイレどこですか？そこよ。ああ。もうすぐ正月ですね。香港じゃみんなごちそう食べて賑やかですよ。このローマ違うんですか？もう長いこと帰ってないわ。変わったでしょうね。昔が懐かしいわ。ねえ、教えて。香港じゃレストランは流行ってる？僕の家は田舎の方だからよくわかりません。毎日毎日武芸の訓練をしてたんですよ。こんな風に。やめて。お店は僕が守りますよ。ねえ、かけて。これ部屋のキーよ。お店の電話番号をこの裏に書いといたからいいわね。お店は近いけど、もし迷ったらそれをタクシーの運転手に見せれば連れてってくれるわ。タクシー？ああ、そんなもったいない。ねえ、バスぐらいあるんでしょ。お金ないの？ご心配なく。うんとあります。持ち歩いちゃ危ないわ。ねえ、こうしたら銀行に入れるのよ。いやいやいや、持ってる方が安全ですよ。人を見たら泥棒と思えって言うでしょ。そんなことないわ。いくらあるの？大してないんです。じゃあ今から街を案内してあげるわ。行きましょう。